なんだよあんた、俺に何か用でもあるのか。おいおい、こいつは驚いた。振る舞いだけでわかるぜ、あんた凄まじく腕が立つな。幸運だぜ、あんたみたいな人に会えるなんてな。俺はパルテティオ、商人だ。ちょうどここを旅立つところだったのさ。俺はこれからでかいことをやる。そのためには人手が必要でな。あんたみたいな頼りがいのあるやつと旅ができたらって思ってたんだ。一緒に旅してくれるのか？ありがとうさん。改めて、俺はパルテティオ。世界中の貧しい人を救う旅に出る男だ。ようパルテティオ、この土地どうする？どうするだって、なんもねえよ親父。だから聞いてんだろヒヤコ。何もねえなら何とでもなる。商人の腕次第でな。かっけえじゃんそれ。だろ、パクっていいぞ。いや、いい、パクるのはかっこ悪い。欲しいもんは買うぜ、商人だからな。やるな息子、よく言いやがった。でな、でな、俺だったらここ全部みんなで分ける。で、みんなで住む。なっはっはっは、そりゃいいな、みんなハッピーじゃねえか。だろだが商売も忘れてはいけないぞ。この荒野は私たちが土地主から買った財産だ。誰かへ分けるなら対価を得ねばな、パルテティオ。ロックのおやさん、まあ固いこと言うなよ。この一帯で銀が取れるって噂を聞きつけてな、俺とロックで金を出し合ってここの権利を買ったのよ。そういうことだ。ここじゃ石ころみたく銀が掘れるらしいぜ。ほうけてる場合じゃないぞ。お前も商人の端くれだろ。このリーフで銀を買い取ってこい。俺が行くのか？商人の目利きは知識と経験で決まる。何事も実践が大切なのだ。わかった、銀を買ってくるぜ。ああ、お前の商人の腕見せてこい。
ようパルテティオ、銀は買い取れたか。持ってきたぜ。ほらこれだろ。どれ、見せてみろ。ほう、見事な代物だぜ。それに無駄な金も使わなかったみてえだな。さすがはパップの息子、大した商人の腕だ。任せとけ。こりゃしこたま稼げるぞ、パルテティオ。しこたま、うちは家が酔っ払ってこの事業にかけたんだからよ。だが有望な賭けだ、パップ。世界中で共通硬貨の銀製リーフが流通し始めている。これからは銀の時代が来る、間違いなくね。ああ、稼ぎまくろうぜ、ロック。よっしゃ、明日から銀を掘りまくんぞ。おお、やったろうぜ、おやじ。ここはでかくなるぜ。今日の取れたて、混じりっけなしの縄文だ。噂を聞き、遠くからここの銀を買いに来たが、君のようなお兄さんが品質を保証できるのかね。見くびりなさんな。これでも商人8年目は。銀の良し悪しってのは純度で決まれ。見てくれよ、この濁りのない綺麗な色と艶を。ダドリー王の冠にも使われてる一級品だぜ。さあ、1万リーフからだ。景気よく行こうぜ。40万リーフ。80万。160万。180万リーフ。おい、来た。ねえか。ねえな。180万リーフで決まりだ。ありがとうさん。さあ持ってってくれ。後悔させねえぜ。確かに上質な銀だな。この銀鉱山は彼らが一から切り開いたそうだ。たった8年で大陸有数の銀の名産地となった。あの二代目、いい腕だ。目利きも上等だが、人の心をつかむのがうまい。あれはいい商人になるぞ。まだ16だとか、それ恐ろしいな。さあ、次の銀いっちゃうぜ。
おじい、今日も売れたぜ。よっしゃ、さすが俺の息子だ。でかくなったな、この町もよ。何言ってんだ、まだまだこっからだろ。ああ、この町はまだでかくなる。銀をもっと掘りまくって稼ぎまくってやる。で、町のみんなにいい思いをさせてやるんだ。おお、いいな、やったろうぜ親父。バルテティオ兄貴。大変です、ギャングどもがまた鉱山に来やがったか。よし、先に行ってろ、俺もすぐ行く。鉱山を守るのはいいが、喧嘩をほどほどにしとけ。できねえ相談だな、親父。こっちも人手を集めていくぜ。しこたまな。おい、あんまり派手なこと。ったく、言っちまいやがった。行くぜ。ふう、手加減できねえぜ。よっしゃ。かかってきな。俺。よっしゃ。お。おととい来な。よし、準備は良さそうだな、お前ら。あ、
兄貴こそ準備万端みたいっすね。おう、ギャングどもには頭に来てるからな。奴らここが潤うと金の匂いを嗅ぎつけやがって、みんなで稼いだもんを奪うワルに遠慮なんていらねえ。おう、そうだそうだ、やっちまおうぜ兄貴。お前は新顔だな。頼りにさせてもらうぜ。これ取っときな、よろしくな。お、出たぞ兄貴のお配りが。出会う他人にコインを配る男、パルテティオ兄貴。何言ってんだ、世の中助け合いだろうが。荒馬にも情けか。商売も喧嘩も敵なし、ついた名が荒馬の商人。ま、金払いはいいんだけど。そこ、ごちゃごちゃうるせえぞ。仲間割れか、二代目。来たな、ギフ。ご心配なく。金をよこせよ。ずいぶん儲かってるんだろう。みんなちゃんと働いてっからな。対価をもらってるだけだ。だが、それを横取りしたがるてめえらは許さねえ。ちゃんと働きな。結構気持ちいいぜ。そうだそうだ、ちゃんと働きやがれ。チッ、労働者どもが。おめえら手加減はいらん。何事も奪ったもん勝ちだ。ああ、やろう、開き直りやがった。いいかお前ら、こっちも気合い入れてくぞ。いい仕事したやつには特別手当も出す。さすが兄貴、太っ腹。おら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 。よう、いらっしゃい。こっからだ。しっかり働いてもらうぜ。かかってきな。幸運の矢。やってやるぜ。幸運の矢。おらおら。いいもんは分け合わねえとな。どんなもんや。くそ、お前ただで済むと思うなよ。ああ、いかにもなこと言うじゃねえか。チッ、おい行くぞ。へっ、おととい来やがるってんだ。やりましたね兄貴。解消だ。お前らよくやってくれたな。さあさあ、祝勝会と行きましょうよ。よし、みんなでパーッとやるか。やったぜ、
兄貴のおごりで飯が食える。ひゅー、さすが俺らの兄貴、太っ腹。俺はおごりだなんて一言も。さ、兄貴、早く。おいってば。なんだと？耳がいかれちまった。もっぺん言ってくれ、ロック。私はこの町を去る。冗談きついぜ、相棒。俺らが一から始めて、ここは大陸有数の銀鉱山になった。さらにでかくなるって時に、なぜだ？商売とは荒海だ。波がたゆたい、潮が満ち引く。この町には確かに大きな波が訪れた。だが、時代は変わるものだ、パップ。一緒にやってきた町の奴らはどうなる？一つ忠告しておこう。8年前、我らが交わしたこの土地の契約、あの契約には重大な問題がある。何？いずれ嫌でもわかるさ。おい、待てよ、相棒。潮時だ。じゃあな、パップ。へえ、ちょっと食いすぎたな。この町はもっとでかくなるんだ、みんなと一緒に。ロックのおやすさん、おやすさん、もうお帰りかい？うん、パルテティオ、ちょっと話をしないか？パルテティオ、私がこの町を去る。はっきり言おう。銀鉱山は磁気廃れる。銀は世界中で掘られ価値が薄らいでいく運命だ。私はこの商売を見切り東大陸へ行くのだ。ちょっと待ってくれよ、おやすさん。東は進んでいるぞ。有望な商品に満ちている。蒸気機関を知っているかね？蒸気の力でかつてない力を得る画期的な商売だ。これからは蒸気の時代が来る、間違いなくね。鏡を見てみろ、目が輝いているぞ。君も根っからの商人だ。興奮しないはずがない。
そりゃどうも。パルテティオ、君が欲しい。その詳細、行動力、人望、君ほどの逸材はそういない。世界中を見てきた私が保証する。この町を捨て、新たな商売を共に始めないか。我らで巨万の富を稼ごう、パルテティオ。おやつさんはいつでも何歩か先を見てんな。あんたは俺の憧れの商人だ。でも俺は行かねえ。俺はまだこの町の奴らと一緒に商売してんだ。悪い、おやさん。パルテティオ、君の目はそうは言っていないぞ。外の世界を見つめている。まだ見ぬ正気に心を躍らせて、そうか、惜しいな。実に惜しい。君の才能がこの町と共に廃れていくとはな。さらばだ、パルテティオ。おやっさん、ほらよ、できたぜ親父。俺特製肉野菜炒めだ。おお、たまらん匂い。待て、パルテティオ、肉がねえ。肉がねえ肉野菜炒めがあるか、このひよっこ。しゃあねえだろ、肉はお高いんだよ。名前だけでも腹いっぱいになろうぜ、ね。しょっぱくなったもんだぜ。銀を掘ったって、もう俺たちに入る金は残飯程度だ。はじめの契約書、あれがそもそもの過ちだった。土地主はいつでも土地を買い戻すことができる。小さく書かれた文言を俺が見落としたのがまずかった。土地主はしばらく俺らをせっせと働かせ、銀が売れると見るや町丸ごとお買い上げしやがった。それ以来、銀を掘っても利益は土地主に吸われちまう。おまけに無理がたたって俺はこのざまだ。俺のも食っとけ。体力が資本だろうが、商人はよ。ひよっこめ。
こつけやがって。あ、くそ、薬が切れちまってる。待ってろ親父、今薬買ってくっから。すまねえパルテティオ、お前をこんな町に縛りつけちまって。